もちもち。ハロー。こんにちは。こんにちは。ショータイムビデオ系。はい、ビデオ系。では参りましょう。お待ちいただきました。よっ、おおきにありがとうございます。それでは参りましょう。よいしょ、はい、よい、よいしょ、はい、よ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 い、よいしょ、はい、よい、よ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 い、よいしょ、はい、ラスト、よいしょ。ありがとうございます。イェーイ、ファイナリー、もちもち、ありがとうございます。